ザ・ベスト・オブ・ウィンターシティ・ビッグ・バーゲン20日までナンバシティ。夫婦喧嘩とストレスは泡のお風呂に流しましょう。6つの泡で揉みほぐすトートーブローバス。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。こんばんは、山本博之です。はい、野陽子です。今日のアタック600は湾岸情勢を中心に東京からの時間を延長してお送りします。そのためスポーツコーナーは休ませていただきます。日本時間の午後2時、ついに撤退期限が切れました。はい、これでブッシュ大統領の決断がどうなるか、はい、どうです。磨いても磨いても落としきれない思考。今日から歯磨き前にフラックス。思考を浮かせて取る初めての方法です。すっきり健康な歯のために。歯磨き前にはフラックス。発見です。ホットラーラーラー愛ある限り、ラーラーラー愛。ホット、世界のホットコーナーへ。日本審判カード。道は人を優しくする。スポーティーセダンアウディ90。道を開くのはいつもアウディ。柳瀬がお届けします。世界各国は今かつてない異様な緊張感に高まっています。特派員レポートです。いるわけですから、あとはフセイン大統領どう判断するでしょうか。はい、浅草海苔は最高級海苔の代名詞です。山本山は精魂込めて焼き上げたこの一枚に伝統の味と香りを再現。山本山の浅草。上から読んでも山本山、下から読んでも山本山。新鮮な味と香り、山本山の海苔。贈り物に上から読んでも山本山、下から読んでも山本山。流し台は海の入り口です。油処理にはやっぱりジョンソンの固めるテンプルと吸わせるテンプル。クルーペーパータイプを買ってきました。早速クラスクルーのペーパータイプ、スマイルクルーのペーパータイプ、キッチンクルーのペーパータイプ。クルーから出ました。パールライスは農協のお米です。ママ、俺の弁当。ママ、私の弁当。あら、かわいい。なんだこれ。あ、間違えた。あれ、すごい。何それ。ママ、俺の弁当間違ってた。ママ、私の弁当間違ってた。パールライスは農協のお米です。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。例えばトキ、日本にはもう2羽しか残っていません。生き物を大切にする日本人の気持ち、小さい命への思いやり、どうぞ忘れないでください。物広告に関する、物物苦情お問い合わせは物物物物ジャロまでお電話ください。
べて。飲もう、やります。思いやりのキャッチボール。フィールフォーユー、献血にご協力ください。公共広告機構です。川にゴミを捨てるなっつうの。拾っても拾っても拾っても空き缶なくならんのはどういうわけ。やめてくれません、空き缶の投げ捨て。湾岸情勢のニュースを続けます。それでは外信デスクからお伝えします。イラク軍のクウェートからの撤退期限からすでに4時間以上が経ちました。世界は新たに開戦へ向けての秒読みを始めたかのようです。それが不確定要因と言っておきたいと思います。はい、増田さんにお伺いしました。新春第1弾、友禅の館関西大規模の博、楽しいイベント満載。ご覧の日時にて姫路、藤井寺、大阪の3会場にて大開催。お父さんな、やっぱり3階に決めたんだ。洗濯物はよく乾くし、ヘーベルハウスの鈴木さんいい人だし。3階建てにしようと思ったらヘーベルハウスです。トモと春、夫婦で春、おばあちゃんと春、人生に張り合い、ハッテーポカポカ春オンパックスミニ。夫婦喧嘩とストレスは泡のお風呂に流しましょう。6つの泡で揉みほぐすトートーブローバス。それはグランドツーリングという性能。ツーリングセダンレガシー VZ スーパーリミテッド新登場。今度の土日はスバルへ。ザーキンキホームへいらっしゃい。キンキホームへいらっしゃい。キンキホームへ行く。いらっしゃい。キンキホーム。続きまして、日本政府の対応につきまして、総理大臣官邸、それから外務省から伝えてもらいます。総理官邸ではお伝えしました。お母さん、ベトラの煮込みちくわとごぼ天のおかげでやっと一人前のおでんが作れるようになりました。お母さん、おでんにベトラの煮込みちくわとごぼ天。初めて教えます、咳の止め方。クララ咳止め液の主成分はクエン酸チペピジンとシャゼンソウリュウエキスだから、さっとしっかり咳に効く。クララ咳止め液。ワイワイカメラの何は明るく楽しい、何はエビバディエブデイ、何は笑顔が溢れてる。何はさん行ってきます。震災橋の何は死ぬまで生きても数十年、自分に素直に暮らしたい。人生を見晴らす天職マガジン B。 地には止まって直すプリザ S、 幹部付近に止まる DBS、 止まって直すから新しい止まって直すプリザ S。 大正製薬から。我が家がリハウスしたのは、大事な家族の週末をより充実させるために他なりません。いいね。今度の週末はお近くのリハウス店へ。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。イラク軍のクウェート撤退期限が過ぎて4時間半を過ぎました。アメリカ、イラクともに強硬姿勢を崩していません。大阪のスタジオからもこの湾岸情勢関連のニュースからお伝えします。国連が決議したイラクのクウェート撤退期限が日本時間の午後2時に切れ、世界中が湾岸情勢を固唾を飲んで見守っています。期限切れ前後の近畿の街の様子をご覧ください。大阪市北区のアメリカ総領事館前では午前9時過ぎから日蓮宗の僧侶が湾岸問題の平和的解決を祈って読経する姿が見られました。東
京から今月7日に関西入りし、平和的解決が図られるまで南明法蓮華経を唱え続けるということです。ところで大阪南や神戸の三宮では撤退期限切れ後の世界各地の状況を伝える映像が流され、買い物客らが釘付けになっていました。うん、アメリカやるんちゃう、だからもう世論がなんか 60% ぐらい戦争で言うとんでしょ、やるんちゃうかな、やってほしいないけどな。血を流して解決することはないと思うので、できたら血を流さないで解決してほしいなと思いますけど、どんな影響が大きいと思われますか。そうですね、まだねもう一つピンとこないんですけどね、20何年か前のオイルショックのようなねことが、まあ、もしあるとしたらね、まあ、僕らあの時はまだ小学生ぐらいでしたけど、もう子供もおりますんでね。今日子供が幼稚園に行ってまして、幼稚園でなんか戦争のお話聞いて帰ってきたようでしてね、お母さん戦争って知ってるって言って言われてドキッとして、なんか日本で関係ないなんて言ってはおられませんもんね。また石油やガソリンの供給は今後の情勢次第と流動的です。まあ、詳しいことはまだ、元売りの方から、まあ、お話としてはないんですけども、そうですね、やっぱり様子見合うことにもう少し、日にちたたんことにははっきり、まあ、我々も耳にしないだろうと思いますが。一方、北浜の大阪証券取引所では朝から値を崩していた平均株価が期限切れの午後2時には720円安と大幅な下げとなりました。しかし模様眺めで見送り気分が続き、出来高は少なく、馬たちの人たちもご覧のように手持ち無沙汰です。閑散とした市場の一角では証券マンたちが湾岸情勢を伝える文字放送に見入っていました。最悪いくらまで下がると覚悟してます？まあ、もし戦闘態勢に入りましてですね、まあ、そういう軍事行動があったとしても、2万円割れはないと、まあ、いうふうに我々は見とるわけなんですけども。一方、アメリカの CNN ニュースをロビーで放映している京都市国際交流会館には、湾岸情勢の行方を心配する外国人留学生らが連日集まってきています。I don't want a war, but I don't think somebody crazy like him should be able to just feel that he can go and kill other people and not pay any price himself for it. I don't think that's right either. I think he's crazy to allow the war to happen. I mean, I also think America's crazy to allow the war to happen. And, you know, American involvement is ridiculous. You know, I'm not...今もし戦争に突入すれば、はい、こういう形の戦争になりますという、まあ、解説なんかがですね、シミュレーションとして、はいね、その戦争の規模をですね知ることもそういったことで大切なのかもしれませんけども、はい、世界中が浮き足立っている今こそですね、日本人としてまた日本政府としてどうすれば戦争が避けられるのか、また平和な世界を取り戻すには何が必要なのかということを考えることの方が大切なのではないでしょうか。コマーシャルの後は湾岸情勢以外のニュースをお伝えします。巡り合い、愛し合い、一緒になります。いつかあそこで声変わりする腹話術人形は明星チャルメラで当たります。お大事に。カヌシャドランルタデスリスゲロス、さりげなく美味しさはとっておき、ラーメンの名作です。明星中華三昧。総合警備保障の卵はあー、つが違います。総合警備保障のかぼちゃは熱いハートがあります。
21世紀のセキュリティを目指す総合警備保障。